政府は原油価格高騰を受け、関係閣僚会合を開き、石油元売り会社に支給しているガソリンなどへの補助金の上限を1リットル当たり5円から25円に引き上げることを決めました。燃料価格の高騰の状況に応じて、ガソリン、軽油、灯油、重油に対し、1リットル当たり最大25円の支援を行います。その上で松野官房長官は、国民生活や企業活動への影響を最小限に抑えるとして、追加対策の検討も関係閣僚に指示しました。こうした中、ガソリン税の上乗せ分の課税を一時的に停止するトリガー条項の凍結解除を求めている国民民主党の玉木代表は今朝、公明党の山口代表と会談しました。与党の公明党にもですね、ぜひ理解と協力をお願いしたいと、公明党としても検討したいというお答えをいただきました。衆議院で来年度予算案に賛成し、トリガー条項凍結解除を迫る玉木代表は、岸田総理大臣との会談も調整しています。